信じてる感じですか。はい、まだ、はい、自分がチャンピオンベルト巻いたとこばっか想像するようにしてますね、はい、どっかで、いやでも無理だよなと思ってないです。それは口に出して言わないです。信じてますよ。じゃあ練習してる時からももうずっと。そうですね、もうあの2試合やれるぐらいのスタミナをつけてきたんで、はい、ただ木戸選手はそんなに簡単な相手じゃないと思うんですけど。そうですね、もちろん強敵ですよ。ご自身としてはどう評価してるんですか。まあ、攻撃、本当一発一発すごい硬い攻撃持ってるんで、まあ怖い選手ですよね。日本人ナンバー2決定戦みたいな意味合いもあるんですけど、はい、ご自身としてはそういうのはどうですか。まあ絶対負けられないなって、うん、こうその負けたらどうしようとか、うん、そういうことは思わないようにしてるんですけど、まあそういうねプレッシャーも全部力に変えて、うん、逆境には強い方なんで、うん、どうなんですか、その受けて立つ感じなんですか、意識的に。いや今回の場合はその例えばワンマッチで組まれたら僕はそういう気持ちになると思うんですけど、うん、今回の場合はお互いリザーブ勝って、うん、勝ち上がって当たってるんで、うん、もう同じ土俵なんでそういう気持ちはあんまないですね。あ、そうですか。はい、もう本当にもう平等なスタートじゃないかなと、うん、もう去年もそう思ってたんですよ。正人選手の試合はお互いトーナメント勝ち上がって当たったんで、うん、別にこうチャレンジャーとかっていう気持ちでもないし、うん、こうもうただ1スタートライン同じスタートラインの戦いだったんで、うん、正人選手が世界取った後に僕がワンマッチで組んでいただいたっていう立場ならそういう風になると思うんですけど、うん、うん、テーマ的にはじゃあ、まあ、周りはねもちろんそうやって思うと思うんですけど、うん、選手はそう思ってないんじゃないですかね。うん、ただやっぱり来年ってことを考えるとね結構大事な試合かなと思うんですよ、この日本人対決っていう。そうですね、そこまで意識はしてない。あ、でも知ってますよ、大事な試合だってのは、うん、はい、まあ、もちろん全部の試合を落とせないんだけど、特にリザーブマッチとして組まれてるからなんかこうテーマが見えにくい部分あるんだけど、実は重要だなっていうのを思ってるんですよね。はい、そうですね、こうだからまあ本当に負けられない試合です、うん、絶対勝つっていう、勝たなきゃいけないですね。なんか珍しく緊張してるっつうかあれですね、いつもリラックスしてる感じ。本当ですか、うん、まあ、緊張してますよいつも。おー、もうちょっとね不安なぐらいがいいっすよ僕は。あ、そうですか、はい、あんまりなんか もう 100% 勝てるって思い込まないようにしてるんですよ。もう思い込まないようにしてたんですよ。え、でも去年とかはもう僕が勝ったみたいな感じだったじゃないですか、はいはい、だからね、80% 勝つ自信を持って 20% どうしようっていう気持ちで思ってた方が自分は向いてるなと、うん、それはどういう作用が働くんですか。このまああんま言いたくないですけど、その油断だとかその慢心、そういうのがなくなると思うんで、こうずっと多分1試合だけ 100% 勝てる勝てるっていいね、いいと思うんですけど、それを毎試合やってたら、うん、僕は満身が出てくると思うんですよね。あ、気づかないとこで、はい、なのでちょっと今回はやばいぞっていう気持ちを持ってた方がいいですね。うん、それが最近ちょっと気づいたこと。そうですね、でも本当に4月負けて評価は大暴落して、うん、まあ本当まあ、去年までとは見る影もないですけど、うん、自分はでもあの負けの中でもすごいいいものを得たし、
7月でそれが周りの人にどう見えたか分かんないですけど、自分の中ではすごいいい試合ができた、うん、納得のいく試合が、うん、だからそのままの調子でより上げてきたんで、うん、今回はその、まあ、不安な気持ちもあるんですけど、うん、自信があるんですね。まあそれは去年と今年のねその立場的な違いっていうのはやっぱり、まあ、選手だからね、浮き沈みは当然あるんですけど、まあそういうのもすごく感じるでしょうね。そうですね、まあすごい顕著ですね、うん、やっぱ本当何言ったってやっぱ勝負の世界は結果が全てだったなっていうの、うんいくら K1 が面白い試合を求めようがやっぱりそれプラス結果もないと人はついてこないですよね、うん、じゃあやっぱり去年から去年もあって今年特にそれを痛感した年ですか。そうですね、去年がすごい上がった分、うん、今年はすごいマイナスですよね、うん、こう自分の実力とは全然関係なく、うん世間の評価って動いていくんで、うん、まあ自己責任ですよね、うん、ただ一方でそのいい試合をすればまたガラッと評価が変わる。そう、そうなんですよね、うん、だから面白いですよねだからやめられない、はい、だここで諦めたらもう本当に何もないですけど、うん最近読んだ本でその3回失敗しても諦めないやつはあのリーダーになる、あ10回失敗しても諦めないやつは天才だってですね、まあ、そのぐらいのネバーギブアップじゃないとね、うん、そこまで自分を信じろと。そうそうです、本当目の前の一勝一敗でもうコロコロ変わるじゃないですか、うん、こういうのって世界ってもうそのようにいちいちこう一喜一憂するんじゃなくて、うん、もう自分の掲げた目標に直線するだけですね、うん、だからもちろん今はすごい評価も下がって周りからこう、ね、何の注目もされなくて寂しい気持ちはあるんですけど、うん、必要以上にそれを思っちゃダメなんですよ。なるほど、世間の評価が今20だったとしても、うん、自分の実力100あるのは間違いないんだから、うん、そう信じるしかないですね、うん、長く例えば5年後とかに振り返ってみてはこんな時期もあったな、うん、周りはこんな低い評価をしていたな、はははって思えるようじゃないダメですね、うんまあ、多分今回すごく試されてる、今年はすごく試される年かなという気はするんですけどね。そうですね、まあすごいいい勉強になりました、うん、人生においても、うん要は多分そのどこまで佐藤義弘を信じられるかっていう自分が試されてるっていうかそうですね、まあ、改めてだから自分を信じることができてよかったっすよ、うん、周りは奥さんとか会長とかはやっぱ支えてくれますね。そうですね、はい、まあ、まあ月並みですけど本当に周りが支えてくれるおかげで見失わずに住んでるかなと、うん、誰もいなかったら多分もうやばかったですね。あちょっと壊れてるかもしれない。あ壊れてるかもしれないですね、うん、こう抜け出すのに本当に時間かかったかもしれないです、うん、まあちょっと気が早いかもしれないけどまあ、マサト選手引退するんでねあのポストマサトみたいな誰だみたいなところもあるんですけどご自身としてはそういう意識はあるんですか。僕はポストマサトはもう他の人にやってくださいって感じで、うんはい、僕あの人のようにそうビッグマウスでもないしファイトスタイルも蹴り中心で、まあ、そんなに世間でいう花のあるような戦いじゃないし、うんまあ、それはもっと、ね、こう派手な試合ができる人にやってもらった方が、うん、僕は僕の立ち位置があると思うんで、うんこう佐藤義弘っていうキャラに徹しますね、うんうん、ポストマサトはちょっと無理ですね、うん、むしろ目そこは目指してない、はい、
もうせっかく去年すごいそうやって皆さんに評価してもらって、多分佐藤義郎という地位を多少できたと思うんですよ。それを伸ばしていきたいですね。あと世界ファイナルの、行方っていうのは気になりますか。まあ、当然リザーバーですからね。そうですね、気になりますね。どうなりそうですか、そういうなんか勝敗予想みたいなのあれも立てられるものなんですか。まあ簡単には立ててますけど、まあ、とりあえず、はい、なんとかして決勝に上がりたいなっていう気持ちですね。貴族に勝って、うん、まあパッと誰が優勝しそうだなって思いますか。細かくは引かないですけど、まあパッとだったらペトロシャン強いですか、まあ、組み合わせ的にも有利じゃないかなって。いや本当に選手はちょっと不利不利だと思いますよ。それは自分でも分かってると思いますよ。何が不利なんですか。リーチですか。距離ですか。やっぱりああやって前にガンガン出てくるんで、ユーヤは、まあ、それにカウンターを合わせるのがうまいペトロシャンなんで、そんなカウンターのカウンター狙いに行けるかな。狙いに行けば勝機はあると思うんですけど、そのカウンターで止められてってなっちゃうと、ちょっと厳しい、はい、まあでも健闘はすごい祈ってます、うん、でも自分の中ではあそこのトーナメントに入り込むイメージが、そうですね、はい、イメージはしてますね、うん、ベルト巻いてる、はい、だからちゃんとペトロシアンと戦うイメージもあるし、もちろんユウヤと戦うイメージもあるし、全選手に対して作戦はもう立ててありますね。なんか一緒の選手が木戸君と同じ作戦でいける選手がいっぱい何人もいるらしいんですよ。ああ、そうですか、はい、だもんね、ちょうどいいわっつってはははって会長は笑ってました。いつでも OK だぞこっちはっつって。あ、そうですか、はい、じゃ木戸戦楽しみに、はい、もうそうですね、うん、ちょっとこう7月にちょっとこなんか新しく、うん、なんつうの、戦い方というか習得したものがあるんで、7月の試合にはもう出てるんですけど、4月に負けてこう身についたところがあるんで、うん、まあ、それ引き続き伸ばしてきたんでちょっと出していきたいな。それは教えられることでは、ね、技じゃなくて動きなんもう動きなんですけど、うん、動きというか、まあ、自分の中のなんだろう、か自分の中の体の動きなんですけど、あ、感覚、はい、例えば軸だったりとか、なんて言ったらいいかちょっと分かんないんですけど、まあ、とにかくその心肺機能、そう心肺機能ですね、すごい心肺機能の使い方が分かった、使い方、なんか一歩上に行けたんですね。それは例えばミドルキックもっといっぱい出るとかそういうことなの。今までの手数でも本当に息が切れないというか、うん、持つんですよね。今まではもう3ラウンドでいっぱいいっぱいだったのが、うん、もう3ラウンド余裕でもう延長ももう全然いける感じで。今日は特別な練習で得した。いや、ある日突然、ある日気づいたんです。気づいたんですね、こうすればいいんだってどんなもんなんですか、はい、呼吸法みたいなことですかね、うん、多分そうですね、だから4月はああいうガス欠で負けて、うんうん、まあ、自分の深層心にも思うとこがあったんでしょうね、うん、なるほど。そこですごい一皮むけたんで、まあ、それであれこの方法が分かったけど、まあ、負けてよかったなって。うん、だからもう今回は本当延長になっても全然戦えますね。うん、